はい、それでは今回は対称式と交代式の因数分解ということで、今までいろいろな因数分解の方法を学習してきましたけれども、その方法をフル活用しましてですね、ちょっと難しい式を因数分解する方法ね、具体的には対称式とか交代式と言われる式になるんですけれども、そういう方法についてやっていきたいと思います。はい。それでは、因数分解のやり方ですね。手順について、まずはしっかりとちょっと復習していきましょう。はい。因数分解せよみたいな問題が出たときですね。まず一番最初に考えるのは、共通因数があるかどうかですね。で、共通因数があれば共通因数でくくってください。ね。なければは次に移ります。で、共通因数があるかどうかを確認して次考えるのが次、公式が使えるかどうかですね。公式、何個かやりましたけれども、ここではもう細かく申しませんけれども、公式が使えれば公式を使って因数分解。で、それでも無理な場合は、同じ部分があるような式の場合は、同じ部分をまとめてですね、置き換えをして、因数分解することができるかなっていうことを考える。で、それもできないようなちょっと難しい式の場合で、複数の文字を含む場合は、特定の文字ですね。で、この時に、字数の低いものがあれば、その字数の低い文字で整理するとですね、うまいこといきますよっていう話でした。ね。因数分解せよという問題が出たら、まずこの順番で、考えていくっていうですね、ここが、ものすごく大事ですので、まずこれをしっかり押さえてください。それを踏まえて、今日の問題を見ていきたいと思います。はい。どんな問題かというふうに言いますと、これですね。すごい複雑な式。A の2乗、カッコ B プラス B カッコ閉じるプラス B の2乗、カッコ C プラス A プラス、C の2乗、カッコ A プラス B カッコ閉じるプラス 2ABC という式ですね。で、A やら B やら C やらがいっぱい出てくる式なんですが、この式、実はですね、3つ文字があるんですけれども、そのうちですね、A と B の位置を、入れ替えると、ね、こういう風な形になる。わかりますかね？ A を B にします。で、B を、A にします。ね。そういう風な風になってるのわかりますかね？で、これを計算するとですね、なんと同じ式になるんですよね。わかりますかね？B の2乗だった部分は、2個目に移して A の2乗だった部分になる部分をですね、左に移してっていうか、計算の順番をちょっと入れ替えますと、同じ式になります。はい。他にですね、ですね、A を C にして、C を A と C を入れ替えるわけですね。そういう風にしても実は、これ大丈夫ですかね？こういう式になるんですが、まず A の部分が赤い部分だったんですけれども、C になりますよ。で、全部で4カットあります。で、次 C の部分、この緑の部分ですね、元の式。ね、ここの部分を A にする。で、っていう風にすると、こういう風な式になるんですけれども、これも計算すると元に戻ります。いいですかね？ね。で、こういうふうに、3つ文字があるんですけど、そのうちの2つを入れ替えても、全く元と同じ式になる。ね。そういう式のことを対称式というふうに言います。ね。で今回この対称式。この場合は文字が3つありますので、3文字の対称式というふうに言われるんですけれども、そういうふうなものについて因数分解していこうね。そういう話ですね。はい。じゃあ、具体的にちょっと因数分解をしていきましょう。まず、順番に見ていきますね。共通因数があるかどうか。ありません。公式使えるかどうか。ちょっと難しいですね。次、置き換えできるかどうかですが、全く同じ部分がありませんので、ちょっと置き換えも難しいですね。いうことですので、はい。一つの文字に着目して整理して因数分解。で、その場合、各項の、字数ですね。各文字の字数を考えるんですけれども、この式は A の2乗、B の2乗、C の2乗がありますので、A についても B についても C についても二次式になっています。ですので、どの文字で整理しても結局構わないですね。そういうことになるんですが、どの文字も構わないので、とりあえず A について整理しましょうかね。そうすると、A の2乗の部分と A の1乗の部分、それから定数の部分という形で、それぞれの字数、ね、ごとに整理していくんですが、A の2乗の部分が、この赤い一番先頭ですね。で、A の1乗の部分は青い部分ですね。わからなければ、展開をして計算します。
で、定数項がこの緑の部分というふうになりますので、これを整理すると、慣れれば一気に生産してくださいね。慣れない場合は、一度展開して、整理をしてください。そうすると、こういうふうな形の式が出てきます。A の2乗の部分、A の1乗の部分、定数項。大丈夫ですかね。項別の順について整理するっていうのをしっかりできるようにしてくださいね。で、次に、共通因数が見つかったり、公式が使えないのかなっていうのを考えるためにですね、それぞれの項を因数分解する作業ですね。ですので、それぞれの項を因数分解します。この場合は、x の1乗の項と定数項がそれぞれ因数分解ができて、x の1乗の項は b の2乗プラス 2bc プラス c の2乗なので、カッコ b プラス c カッコ閉じるの2乗とできます。で、定数項の部分は、BC が共通因数になりますので、BC で作って、BC かけるカッコ B プラス C カッコ閉じるという風な形になります。そうすると、ここでですね、共通因数が出てきますね。B プラス C というのが全部かけられていますので、B プラス C が共通因数ですので、それでくくります。そうすると、いいですかね。B プラス C でくくると、B プラス C かけるカッコ A の2乗プラスカッコ B プラス C カッコ閉じる A プラス BC というで、前の部分はいいんですが、後ろの部分の式が A の2乗という二次式が入っていますので、これ因数分解できないかなっていうふうに考えるわけですね。はい。そうすると、今これ3番の公式、ありましたけれども、x の2乗プラス、カッコ a プラス b カッコ x プラス ab というのがありましたけれども、これのちょうど x の部分が a、a の部分が b、b の部分が c というふうになっているっていうのがわかりますかね。ですので、x プラス a、x プラス b の部分をそれぞれ x に a、a の部分に b、b の部分に c を代入して、こういう風な形の式になります。よろしいですかね。で、ここまで因数分解すれば、もうこれで一応正解にはなるんですけれども、B、C、A、B、A、C って形に、なっているので、これを実はちょっと綺麗な形というふうに直せるんですね。こういうふうに直せます。A プラス B かける B プラス C かける C プラス A ですね。で、これ、ちょっと以前にもちょっと出てきたんですけれども、林間の順というふうに言えるように、くるっと回って A、B、B、C、C、A っていうふうに、順番にぐるっと一周して回るように文字が配置されるんですね。そういうふうな形が綺麗な形になっているっていうふうに、文字式の世界ではちょっと考えるんですね。で、その林間の順の形に、なっています。ね。ですので、良ければここまでの答えをするという形になります。はい。ちょっと難しいですが、よろしいでしょうか。はい。今、この問題なんですけれども、対称式をこういう形で因数分解しました。で、実は、この対称式なんですけれども、こういう性質があります。A、B、C の3文字の対称式。この、括弧1みたいなものですね。これは、A プラス B と B プラス C と C プラス A のいずれか1つを因数に持つとき、ね、残り2つも因数に持つときですね。つまり A プラス B かけるっていう形になったら、絶対に、B プラス C と C プラス A も、答えで入っているんですね。そういうことになるわけです。ですので、答えとしてですね、例えば A プラス B と B プラス C で1個だけ引き算が出てくるとか、そういう回答は、基本的にはありえないんだよ、ね、いうこと。これちょっと知っておくと、こういう難しい式が出てきたときに、変な答えが出てきたらすぐ気がつくんですね。で、この話のちょっと理論的な証明は、なかなか難しいですけども、ここでは控えまして、余裕があるんですね。いろいろ調べてもらったらいいんですけれども、一個だけもしこういうふうにね、もしマイナスがあったらですね、常識的に考えてこれ、対称式にならないですよね。入れ替えた時に同じになりませんので、対称式は2文字入れ替えても同じ式にならないといけないっていうね、そういう式ですので、一個だけこんな感じでマイナスがあるとね、入れ替えると違う式になっちゃうんですね。いうふうになるなっていうふうに考えれば、なんとなくね、理解できるかなというふうに思います。はい。では、次ですね。2個目の式ちょっと見てみましょう。A の2乗括弧 B マイナス C プラス B の2乗括弧 C マイナス A プラス C の2乗括弧 A マイナス B という式ですね。この式なんですけれども、さっきとちょっと似てるんですけど、A と B の位置をまた同じように入れ替えてやります。そうすると、こういう式が出てきますよね。ちょっとわからなければ、A ですね。
3箇所ありますが、この部分が、こんな感じですね。B に変わってるなっていうのがわかりますかね。それから B の部分ですね。青い部分が、これが、A に変わってる。ね。そういう風な形で入れ替えるということを行います。それで計算をすると、細かくはちょっと自分で計算してほしいんですけれども、実はこれ全部マイナスが出てきます。ね。で、同じ式が出てくると。ね。で、符号が全く逆の式が出てくるという、ね。そういう形の式になっています。はい。同様にですね、さっきと全くですね、A を C、C を A に入れ替えてください。この辺もちょっと、あれだったら自分でやってみてくださいね。そうすると、公式、ね、赤い部分、A だった部分が、今度は C に変わってますよ。ね。で、今度、元の式 C だった、この緑の部分ですね。この緑の部分が、A に変わって、こういう風な形になって、こういう式です。で、これも計算すると、全く一緒ですね。符号が全く逆の式がね、出てくる。ね。で、これ対象式とちょっと似てるんですけれども、符号が全く逆になるっていうところが違いますね。対象式は全く同じ式が出てきますので、ね。で、こういうふうに、2文字を入れ替えると、符号が全く逆の式が出てくるんですね。こういう、引くが入るんですね。これを交代式というふうに言います。ね。ちょっと対象式と似たような形ですけれども、符号が変わるっていうんで、別の名前がついてますね。はい。この交代式のですね、因数分解をちょっと見ていきましょう。考え方は全く一緒ですね。まず、特定の文字について整理しますので、A、B、C についてそれぞれ見ます。似たような式なのでわかると思いますが、2乗が入っていますので、全部の文字について二次式になりますので、これもさっきのようにですね、どの文字で整理してもいいということで、とりあえず A についてですね、整理してみましょう。B について C について整理しても答えだ。そうすると、A の2乗の部分が赤い部分ですね。で、青い部分が N 2乗の方。それから緑の部分が、定数の部分。さっきと全く一緒になるんですけれども、という形で、さっきと同様に整理すると、こういう風な感じになります。で、全く同様に、それぞれの因数分解すると、A の1乗の部分、ここの部分が前の部分ですね。因数分解できて、定数項は共通因数がありますので、こういう風な形ですね。B の2乗引く C の2乗は B 引く C と B だ。それから B の2乗 C マイナス BC の2乗は BC で共通してくて BC かける B マイナス C という風になります。で、B マイナス C がこの共通ですね。B マイナス C でくくりましょう。そうすると、B マイナス C かける A の2乗マイナス過去 B プラス C、過去閉じで A プラス BC という風になります。はい。さっきとちょっと符号が違いますけれども、3番の公式使いますね。X の部分が A、それから A の部分がマイナス B ですね。で、B の部分 X がマイナス C というふうに考えてやると、右辺の形にして、ね、こういうふうな形になるのわかりますかね。A マイナス C かける A マイナス C ね。こういうふうな形に因数分解することができます。この辺もちょっと文字が3つ入ってますので、ちょっと難しいですよね。はい。で、これで答えにしてもいいんですけれども、さっきの対象式の問題ですね。括弧1と同じように、ね、順番をちょっとわかりやすく入れ替えて答える場合が多いです。その場合は、A-B、B-C。で、A-C のまま、ですと、これ順番が、あれですので、入れ替え、C-A にするんですが、C-A にすると引き算の順番が入れ替わりますので、マイナスが前に出てくるんですね。こういう風な感じになります。ね、これ、先ほどやりました。輪関の順番ですね。A、B、B、C、C、A の順番、くるっと回るように書く。ね。そういう風な感じになって、で、答えは、こういう風に、マイナス括弧 A マイナス B 括弧というと、B マイナス C、それから C マイナス A。それの掛け算という形で答えになります。はい。で、この交代式なんですけれども、交代式、これもさっきの対象式と同じように、実は同じような性質があります。はい。こういう性質です。3文字の交代式は、この特徴的な形ですね。A-B×B-C×C-A。こいつを因数に持つ。ね。そういう風な性質があります。ただ、交代式の問題が出てきたら、この A-B、B-C、C-、ね、3文字の場合は絶対答え出てくるんですね。なので、これが答えに入っていなければおかしいので、
因数分解ちょっといろいろぐちゃぐちゃやってみて、これが入ってないと、おかしいなっていうふうに考えることができるんですね。で、これも、ですね、確かめで、一個だけプラスになるみたいな、ありえないみたいな、そういうふうに使えるんですけれども、これも、理論的なところはですね、ちょっと難しい話になります。なんでそうなのかっていう証明みたいなのは、もしあれ、興味がありましたね。調べてみると、この辺も面白いかなっていうふうに思います。はい。それでは、今日のまとめに入りたいと思います。今日はちょっと難しいですが、対象式とか交代式の因数分解というのをやります。基本的には、今まで使ったですね、知識をフル活用して因数分解をしてください。ね。ですので、大体はいずれかの文字に着目して整理して、その後、共通式とか公式が利用できる。でもこれ前の話と同じになるんですけれども、そういう風な形で因数分解することができます。ね。で、3文字の対象式はですね、言いましたけども、a プラス b、b プラス c、c プラス a のいずれか一つを因数に持つとき、残り2つも因数に持つということですね。a プラス b か b プラス c か c プラス a のどれかが入っていれば、どれも入ってない場合は、わかんないですよ。で、どれも入ってない場合わかんないですが、どれか1個入ったら残り1個は絶対入るというですね。これちょっと事実として知っておくと、計算確かめなんかになる。で、交代式についても、a-b×b×c×c-a ですね。これを因数に持つっていう。これをちょっと知っておくと、答えで1個だけプラスになったときに、あれっていうふうにね、気がつくことができますので、これもちょっとね、知っておくと便利な方式、性質かなというふうに思います。はい、以上いかがだったでしょうか。ね、因数分解もいよいよこの辺難しくなりましたので、しっかり計算の練習を積んでね、マスターしてほしいなというふうに思います。はい、お疲れ様でした。